にちは、ブリンコとスタッカリです。さあ今日はですね、前に去年かな、購入品動画で紹介したこちらのフロムジさんの再生シートマスク、こちらはですね、なんとフロムジさんが私の動画を見てくださったみたいで、ぜひともコラボしてほしいということで、今回はですね、フロムジさんがまたまたたくさんパックをいただいたので、今日はこちらを紹介していきたいと思います。それでは今日も行きましょう、あかりんの自主力動画スタートです。はい、ということで今日はこちらの再生シートマスク、きっとね、皆さんの中にも気になってる方多かったんじゃないかなと思うんですけど、こちらをちょっと詳しく紹介していきたいと思います。フロムジ再生シートマスクですね、世界初特殊プリント再生シートマスク、美肌筋ケア×フォーカスケアを1枚でできるシートとなっています。こちら結構ね、裏にもいろんな説明がね書かれているんですけど、私もちょっと難しい内容が多いので漢字を見ながらになるんですけど、今日ちょっと紹介していきたいと思います。まずですね、普段私たちが使っている普通のマスクは顔全体を均一に保湿することしかできないんですけど、この再生シートマスクはクマとかほうれい線とか、この気になるフェイスラインとかね、悩みの深い部分に血流促進効果の高い医療用ミネラルのエンドミネラルをパウダー状にしたものをシートに直接特殊プリントしているので、全顔を保湿すると同時に同じ時間で悩みの深い部分の血流を改善することができるんですね。普通の今までのマスクとかっていうのは保湿と美容成分を与えることしかできなくて、どのブランドもその成分の違いをアピールすることしかできなかったんですけど、この再生シートマスクっていうのはなんと保湿するだけではないんですね。人間本来の肌にはもともと表皮ブドウ球菌っていう、常在菌っていうものがいるんですけど、それがね、こう皮脂を餌として保湿成分になるグリセリンに分解するそうです。で、この再生シートマスクにはその美肌菌を増殖させることができる乳酸菌ラフローラを世界で初めて配合しているんですね。で、この菌が増殖することによって、ただこう保湿するだけとはもう次元の違う根本的にこう乾燥しない肌質へと導いてくれるんです。本当にね、今までのパックと構造が全然違うんですよね。で、このね、再生シートマスクは世界一の繊維メーカーの製品と一緒に新たにね、独自のシートを開発してですね、通常のシートマスクよりなんと浸透力が 2.4倍、密着力も2倍のシートを開発したそうです。で、通常のシートっていうのはこう保水はできるけど、浸透力っていうのは結構弱いですね。皆さんがこう普段からパックとかする方分かるかと思うんですけど、パックってこう肌に浸透する前になんか上に蒸発しているような感じってしませんかね。で、そうならないためにこう普通のメーカーさんっていうのは、このシート自体を結構分厚くするんですけど、シートって分厚くすればするほど重くなって剥がれてきやすくなるんですね。で、さらにその剥がれてきやすいのを防ぐために、そのメーカーさんとかっていうのはノリをね多用するんですよ。だから私たちが普段つけているパックっていうのは実はこうノリで顔に貼っつけてるような感じだったりするんですね。もう私もこれ初めて知ってびっくりだったんですけど、だからこの再生シートマスクっていうのは、そのノリを最小限に抑えるためにゼロからシートを開発したんですね。というような感じで、皆さんここまでついてこれてますかね。ちょっと内容はなんか難しいような感じがしてると思うんですけど、何が言いたいかって言いますと、まずは自分のこの悩みの深い部分の血流を改善することができるっていうのと、あとは美肌菌をね増殖させることによって根本的に乾燥しない肌質を作ってくれるっていうのと、今までのシートより浸透力が 2.4 倍で密着力が2倍になっているということが、この辺がポイントでしたね。でね、人によってこう肌のこう部分的な問題って違ったりするじゃないですか。だからこの再生シートマスクは、まずフェイスラインとか顎下をケアしてくれるもの、目元ですね、目の下、目尻、まぶたをケアしてくれるもの、でこちらほうれい線とか口角をケアしてくれるものですね。この3つのねシートマスクを開発してくださいました。ということで、私もね早速これ貼っていきたいと思うんですけど、フェイスラインがこうキュッとなってほしいので、フェイスライン顎下用をつけていきたいと思います。開けると1つに2枚入ってるんですけど、やっぱ衛生面に気を使ってくださって、これ一つ一つ包装になってるんですよね。じゃあ早速パック貼っていきたいと思います。これ見てもらうと、こうねパック自体にこうプリントが書かれてるんですね。プリントをこれ表の方にして、まずこめかみ部分を引き伸ばしながら上半分を肌に密着させます。で、頬部分を広げ、肌を持ち上げるように下半分を密着させ15分置きます。こんな感じかしら。
し、なんかいろんなとこにこうやって切り込みとかも入ってて、すごい密着する。なんかね、普通のパックとはね、全然こうシートの質感とかも違いますね。でまあこれで15分置くと美容液の浸透が進み、こうパックがこう乾き始めたら終了のサインだそうです。これはね、あのフェイスラインのやつなんで、こうしっかり顎下までケアしてくれるんですよね。でまあ張り弾力感を与えながら肌をキュッと引き締め、美しいフェイスラインを叶えてくれるそうです。まあ、スペシャルケアなので、このなんだろう、肌本来のね、この潤う力っていうのを育てるためにも、肌を甘やかしすぎないのも大切なんですね。だから毎日するっていうのは良くなくて、普通のなんか化粧水代わりに使うパックとは違って、本当にスペシャルケアで週に2回だけ使用してください。で、いつ使うのがいいのかって言いますと、皆さん女性が一番老けて見える日っていつだか分かりますか？はい、そこのあなた、正解です。そうなんです、水曜日の夜なんですね。どうですか、正解しました？水曜日の夜っていうのは1週間のうちの折り返し地点になるので、すごい女性が一番老けて見える曜日と言われてるらしいです。なのでパックをするのは水曜日の夜と、あと週末の夜ですね。この2日間がこのマスクを使う最適の2日間だそうです。いやでも私も結構普段からしっかりパックとかってするんですけど、本当にこのパックはいつも使ってるパックみたいにこうなんか全然剥がれても来ないし、この辺からすごい液が滴ってきて、この辺がボトボトになることがよくあるんですけど、このねマスクは本当にそれがないんですよね。全然剥がれてくる感じもないし、結構動いても全然大丈夫ですね。で、あと言うの忘れてたんですけど、このねプリントされているとこが全部美容壺っていうところになるんですね。このパックを外した後にこの美容壺をちょっと押してね、マッサージするとより効果的だそうです。で、お値段がですね、2枚入りで660円になるんです。結構ハイブランドのお高い化粧品とかだったら、こういったなんかスペシャルケアのパックとかってもっと値段するんですけど、こういうのがこうプチプラで手に入るっていうのは、私たちみたいなこう若い世代もすごい手に取りやすいというか、そういった面でもすごくいいなっていうふうに私は思いましたね。まあ、私とかだったらこうコンサートの前とか大事な撮影前とかになってくると思うんですけど、そういったお仕事の1週間前からこうやってしっかりやるのが一番いいのかな。やっぱ皆さんとかだったらもっとバレンタインとかだからさ、バレンタインの1週間前ぐらいからね、リア充の方はですよ、しっかりやっていただいたりとかしてね。はい、ということでいい感じに時間も経ってパックに加えてきたので撮りたいと思います。すごい肌がいい感じにめちゃくちゃしっとりしていますね。でね、プリントされてたこのツボのところをちょっと軽く押しときたいと思います。はい、ということで終わりましたけど、なんだろう、こう肌自体もすごいトーンアップしたような感じがしませんかね。こう手がキュッと吸い付くぐらいしっかり保湿されていますね。あとなんか毛穴とかもこう引き締まった感じもするし、で肌自体もこうツルツルするし、私このパックをした次の日の化粧のりがすごくいいので、そういった意味でも本当にこの再生シートを今回こうコラボという形でやらせてもらってるんですけど、本当におすすめです。はい、ということでこちらのね、フルオフィスの再生シートマスク、今ね、こうお話ししてきたように、本当にこれまでに私たち使っていたこのマスクとはこう全然違った感じで、私たちのこう肌のことをすごいしっかりと考えられて作られているシートになっていますので、皆さんもよかったらね、こうロフトとかプラザとかドラッグストアとかでも取り扱っておりますので、皆さんもぜひ買ってみてください。はい、ということで今日はフルオフィスさんとのコラボ動画で再生シートマスクを紹介しました。この動画が参考になったよって方はぜひチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ではまた次回の動画もお楽しみに。あかりんと、吉田あかりでした。バイバーイ。One, one, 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 one,